チェスターユナイテッドに全盛期クリロナナミの殺気をまとったスターが誕生する。とうとう出たね。プレミアリーグから16年ぶりのバロンドーラー来たな。サイドバックで無双してるセレソンや。なお実績は100分の1未満の模様。得意技はローリング。サイドバックがバロンドール取れるかいな。もう少しファンの殺気を感じるべき。これが懸賞金100億以上の覇気や、ユナサポは見た瞬間震え上がる。ホイルンドと合わせて200億以上使って攻撃のテコ入れしたのに唯一の選択肢がガルナチョの特攻しかないのかわいそう。実力は全然ない模様。井上尚弥に3ラウンドで KO されそうな面してら。こんなドリブルで抜けない。ドリブルするとシュートがヘナチョコになる。パスセンスも特にないやつが130億だぞ。近年のザ・ユナイテッドを象徴する選手だわ。なんだろ、テンハグ希望で取ってきた選手って監督変わったら全員放出されそうよね。マウントとかあいつ何しに満を言ったん。なお本人はピッチ上にいる有名選手たちを見てめっちゃ緊張して顔が引きつってしまっている状態。アントニー、ラビーニャ、リシャルリソンとか40年前のセレソンだったらかすりもしなかったやつら。チャンネル登録してくれるとめっちゃ嬉しいです。どうかよろしくお願いいたします。